こちらで飼育している生き物はゴキブリではなくて、この木の皮の下に八重山サソリという、まあ、名前の通り日本の八重山列島に生息する日本固有のサソリを飼育しています。去年の11月に石垣島に行って捕まえてきた個体を飼育し始めて、まあ、大体7ヶ月ですね。面白いことにこの八重山サソリはほとんどメスしかおらず、メスだけで単位生殖できるというサソリなんですよね。そして今このサソリが繁殖してくれてるんです。見てください、この背中にびっしりついたサソリの赤ちゃんたち、多分10匹はついてますね。まだ白くて可愛いです。八重山サソリは大人でも体長3センチ程度、子供はもう数ミリの世界ですね。八重山サソリは胎生なので卵は産まずに、そのままこのサソリの形をした赤ちゃんを産みます。赤ちゃんは親の背中に乗って1週間程度育ってから親離れして独り立ちするようになります。餌はこのちっちゃいレッドローチの赤ちゃんを与えてます。といってもそんなに食欲旺盛じゃないタイプのサソリで、バッとね、あげた瞬間食べてくれるわけじゃなくて、たまに気が向いた時に食べてるみたいですね。手に乗せてみるとどんだけちっちゃいのかってのが分かりますね。これで大人です。大きい方です。野生下では木の皮の隙間に潜んでるので、こんなに平べったい形をしてます。性質はすごくおとなしくて、こう触っても全然刺してこようとしないですね。逃げるぐらいです。可愛いですね。実際刺されたとしても、この尻尾の針の小ささからもわかるかもしれないんですけど、ほぼ痛くないです。もう感じないか、ほんのちょっと痛いか、それぐらいの感じです。こちらの個体すでにもう何匹か抱えてはいるんですけども、お腹の中に白いものがたくさん詰まってるのがわかりますよね。やっぱりなんか普通の個体よりもちょっと体が熱い。まだまだたくさん産んでくれそうですね。飼育環境はクリアスライダーにヤシ殻の床材を入れて、このコルクとか樹皮を入れて隠れ家にしてあげてるって感じですね。ある程度湿度を保って、餌はちっちゃいレッドローチを入れっぱなしにしてます。まあ大人が4匹入ってるんですけど、特にお腹が空かなければ共食いとかしないですね。生き物の素人の俺でも繁殖できるぐらいですから、結構飼いやすいと思いますし、ちっちゃいので小スペースでも飼えるのでおすすめなサソリです。という感じで今回は八重山サソリが増えてますというご報告でした。これからもっとたくさん増やして何十匹とかあったら販売とかしてもいいかななんて思ってます。という感じで今回の動画はこれで終わりです。また次の動画でお会いしましょう。八重山サソリ実際石垣島に行って捕まえてる時の動画も出しておりますので、ぜひご覧ください。他のサソリも捕まえてます。